はい、中学2年生英語ですね。現在完了ということでここのところ入ってきてまして、前回、継続を表す現在完了っていうのをやりました。for とか since なんていうのを一緒に使ってね、これこれの間ね、ずっと何々していますとか、またはいついつからずっと何々していますという感じで、継続、過去に始まった動作が今もまだずっと続いてるよっていうのを表す継続を表す現在完了、こんな見てきましたね。例えばこれです。 I have lived in Japan for 5 years、ね、I have lived in Japan for 5 years、ね、よくね、for とか since なんかが一緒に使われるということで、ここでもね for 5 years なんていうことで5年間ずっと何々しているという表現になってます。私は I have lived in Japan for 5 years、 ですから5年間はいずっと日本に住んでいますということですね。まあ、5年前に日本にやってきたんでしょうか。それから今もまだずっと日本に住んでるよっていうのが、この、ね、継続を表す現在完了ということでした。さあ、そしたら今日はですね、現在完了進行形っていうものにね、入っていってみようかなということになりますですね。例えば例文こんなんです。 I have been doing my homework for 2 hours ですね。現在完了進行形ということですので、あの進行形ってこれ B 動詞に ING と使ってさ、例えば私はテニスをしますを、ほら私はテニスをしていますとか、しているところですっていうのにするんでね、 I am playing tennis とかっていうふうに B 動詞に ING で進行形っていうのを作りましたわな。あれですよ、あれですよ、あれがこの現在完了と絡んできてる。はい、だから形としては、ほら現在完了って have has プラス過去分詞でしたよね。 have has プラス過去分詞、はい、ですから同じく have has プラス、はい、過去分詞なんですが、はい、進行形だから B 動詞に ING、 B 動詞に ING、 B 動詞に ING、 その B 動詞がこれ have has の後なので、been ということで過去分詞になり ING、ね、動詞の ING の形になっている。ですから現在完了進行形の場合はね、この have has been 何々 ING、 have has been 何々 ING っていうところがね、まあ、形としてね、なんか、まあ見えるところということになるわけなんですよね。じゃあどんな文章、I have been doing my homework for 2 hours ね。あ、ですから、まあ、同じだな。もうこれ、どれだけの間ってことですから、今回 2 hours なので、2時間ですね。はい、ですので、私は、はい、ね、2時間ずっと、はい、宿題をしています。ね、あとは進行形っていうことでね、まあ、していますでもいいな。あとは、何ね、し続けている、ね、なんていうね、し続ける、ね、なんていうね、意味もね、取ったりすることもあるかなっていうことなんですね。とするとだよ、あれ上のね、まあ今前回までやってきたね、継続を表す用法ね、それから今回の現在完了進行形、あ、なんか同じような日本語がついてくるじゃねえかってことになるわけですよ。どれだけの間とか、いついつからずっと何々してると同じじゃんっていうことになるわけですよね。じゃあ何が違うのって、なんで使い分けなくちゃいけないのっていうことになるんですが、あのね、動詞だね、動詞だね。こちらの今までというか前回までやってきた、あと継続を表す現在完了の場合は、あのね、状態を表す、状態を表す動詞ですね。状態です。状態を表す動詞などが一緒に使われてくる。例えば今回の live とか、知っているなんていうことでね、know とかありますよね。はい、それからその後好きとかっていうことで like とか、またあとは欲しいで want とかさ、持っているで have とかさ、こんなようなの状態を表す、ね、動詞と言いますね。こんな動詞が使われているときは、こちらの現在完了は、ね、継続という形で使っていってみようか。対して、はい、こちらの進行形の方にするときは、動作を表すとね、動作ですね、動作。ね、はい、動作を表す動詞。ね、まあ、動作ってだからまさにだから走るとかさ、寝るとか食べるとかっていう、あれは動作を表す動詞ですね。そういったものが動詞として使われているときは、この現在完了進行形を使っていこう。なんていうような
なところかねっていうところなんですね。はい、ですのでこちらは live という状態を表す動詞が使われてましたので、継続を表す現在完了、こちらは do なんていうことでね、動作を表す、ね、そんな動詞が使われてましたので現在完了進行形という形で、何々している、ずっと何々しているというのを表現していこうということだったのね。はい、そこでじゃあ今日は進行形の方です。現在完了進行形の方で穴埋めの問題等々やっていってみましょうということですね。とにかく、Have has been 何々 ing、Have has been 何々 ing、Have has been 何々 ing をもう意識しておいてください。はい、その少女は昨夜からずっと泣いています。その少女は昨夜からずっと泣いています。ということだね。はい、ですから、The girl、ね、その少女。はい、Have has been 何々 ing ね、っていうことになるね。Have has been 何々 ing っていうことになりますね。だから、まずは、はい、まずはですよ。Have has ということになるわけですよね。Have has。まあ、これは今やってきた。今までやってきたと言ったらいいか。まあ、継続だけじゃなくて、その現在完了というものだけでね、なんとか、なってくるかなっていうところではあるんだけれどもね。はい、まずはだから、the girl ですので、はい、has というのを持ってこよう。そして形として、have has been 何々 ing なんで、その後もう be 動詞の過去分詞 been も絶対です。はい、そして今回は、泣くということで、cry っていう動詞がありますね。はい、そいつの ing の形で crying と持ってこようっていうことなんだね。はい、the girl has been crying since last night。はい、その少女は昨夜からずっと泣いていますということなんですね。はい、続きまして、私は1時間自分のカバンを探し続けています。まあ、これはし続けるなんていう意味もね、取ったりするよなんていうことで紹介しました通り、やはり現在完了進行形で取っていこうっていうことですね。そうしますと、はい、まず私はだから I だろう。I だから have だろう。そして B 動詞 been だろう。そして ing だろう。あれ ?1、2、3個しか空欄がねえぞってことになるんだね。はい、だからここ I have の意味で I do という短縮形。そして been ね、B 動詞の過去分詞。そして探す。探すってなんだっけな、探す。ね、はい、探す。はい、何 for? 何 for? look for で探すね。はい、ですから、そいつを ing の形にしてあげます。looking for ですね、looking for。はい、ですので、I've been looking for my bag for an hour。ということで、私は1時間自分のカバンを探し続けています。で、なんていうふうにやってきました。はい、じゃんじゃん行きましょう。彼らは10歳の頃からずっとサッカーをしています。ということですね。はい、ですので、まず they ですから、have でいいね。はい、そして been でいいね。はい、何々 ing、サッカーなんかをするですから、これは play ですよね。ing で playing ということでいいでしょう。あなたはどのくらいの間、彼女と話しているのですか？ How long? 疑問文ですか？はい、ですから、have has がやはり主語の前に出てきます。主語は you ですから、まあ、これは have を使ってあげればいいのかなっていうことですよね。はい、ですから have you。で、やはり B 動詞の過去分詞 been ね。はい、そして何々 ing ということになります。さあ、そして何してるんだこれは。話してるんだ。話すって確かに speak とか tell とか talk とかってあるけれど、ここでは with なんていう風に続いてるんで、ですからね、talk がいいな。talk with 人。talk with 人で人と話すという意味があるからね。はい、ですからその talk の、はい、ing の形で talking ね、なんていう風にしてあげよう。How long have you been talking with her? で、どのくらいの間彼女と話しているのですか？まあ、ずっと話してるのっていうようなところですね。そして最後に、マイクは2時間、ずっとそこに座っています。はい、マイクですから、ハブですか、ハズですか、ハズですよね。はい、そして、ベン、でも、ハズ、ハブ、ハズ、ベン、何々、ing、もうこの形です。はい、で、座るは、シットですよね。ただ、シットは、ing にするときに、t をもう一個書いて、ing、sitting でしたね。はい、ですので、Mike has been sitting there for 2 hours。はい、これでマイクは2時間ずっとそこに座っています。ということになりました。今までね、この現在完了進行形は中学校ではやらなかったんですが、教科書は去年新しくなりまして、去年、おととし、ね、去年、うん、去年か、新しくなりまして、
まあ、この新ね、現在管理の進行形なんていうのも出てくるようになりました。それまではね、とにかく、まあ、状態とか動作とかあんまり関係なくね、この継続を表す用法っていうことでやってきたんですが、今回しっかりこうね、分けたりしながら、状態だったら、継続でね、動作を表すようなね、動詞だったら、進行形で使ってみようか、なんていうような区別もということだったんでしょうか。はい、ということで本日こんなところでございました。ではまた。